So what were your feelings when you first heard about what had happened in Japan? 最初に知ったのは朝の BBC ニュースだったんですけれども、なんか震えるというか、なんていうんですかね、なんかこう血の気が引くというか、ちょっとパニック状態になりましたね。ですぐやっぱり日本に連絡を取って家族や友人に連絡を取りました。And were you able to get in contact with people back in Japan? 家族とか友達とかはすぐに携帯の方で連絡が取れたので、それで少しは安心したんですけれども、ちょっとやっぱり次から次へと衝撃的な映像がニュースとして入ってきていたので、もうただただもうびっくりして見入ってました。 And it seems that a lot of people here were very supportive because you've just hadA special benefit performance, haven't you? 昨日ちょうどオペラハウスの中のリンブリーシアターが1日だけ空いてるということだったので、その前にいろいろとこうチャリティー公演をできないかということで、随分いろいろ調べたりやろうとしてたのがもう難しいと、そのやっぱり1日だけでこうバレエの公演をするっていうのはリハーサルもちゃんとできない、ライティングもちゃんとリハーサルできない、セットできないとかっていろいろなことで、もう半分諦めかけていたんですけれども、子供たちのコンサートと一緒にできたら可能じゃないかなと、ちょっとたまたま友人からの連絡が入って、そのコンサートの話を聞いた時に、もうそういうふうに一緒にバレエと両方でやったらできるんじゃないかなと思って、いろいろやりだしてあっという間に実現しました。でもそれがやっぱりそれだけこう早くできたというのは、やっぱりみんながもう本当に日本のことを心配していたので、それでこう気持ちがやっぱり何かしたいという気持ちが一つになったなと思います。 So if you wanted to send a message back to people in Japan, what would that be?日本の被災者の方に言いたいのは、もうイギリスにいる、日本人はもちろんですけれども、こちらに住んでる人たちがもうみんな本当に心配しているということですね。でも私の顔を見るたんびに、みんな日本は大丈夫か、どうなってるんだ、家族はどうなんだっていうことを聞いてくれますし、本当にすごくみんなやっぱり日本大好きなので、特にロイヤルバレエ団公演とかよく行ってますから、去年も行きましたし、バレエ団に来るとみんなが心配してるというのをすごく感じます。ですからこう応援したいという気持ちを私もすごく昨日の公演でもひしひしと感じましたし、そういう思いでいるということを日本の方には知っていただきたいですね。プレイフォージャパンを通して若いアーティストやアスリートたちが日本の応援をしたいと思っています。今だけでなく継続的に続けていきたいと思っていますので、よろしくお願いします。